はい、おはようございます。今日からね、あのバレンタングルっていうね、私前に間違えてベルギーの人って言っちゃったんですけど、間違えました。あのオランダの方ですね。オランダの方が、サママさんっていう方がね、毎年やってくれているバレンタングルで、今日1日目は、VA っていうね、V&A だったかな。こういうタングルでしたね。こう、まあ、フラックスみたいなのが、こうなってて、ここにこう、ちょんちょんちょん。で、ここにもちょんちょんちょんか。で、ここがハートになるっていう、かわいいですよ。っていうタングルだったんですけど、これを使っていきましょうっていうことでしたね。で、今日プロンプトっていうか、そのなんていうか、題材ん、なんだ、お題が英語で出るんですけど、それね、和訳は去年私と古橋みどりさんでやったんですけど、今年はスウェーデン在住のオグレンエリコさんがやってくださっていて、でね、和訳読んだ方いると思うんですけど、ミュージアム、 V&A ミュージアムの、で見た鉄でできたなんかのアンティークの門、私全然それがどんなものか分からないんですけど、そこにあった模様をこうタングルに置き換えたということでしたんで、全然どんなのかわからないけれども、なんか門みたいなのを書いてみた、見ました。どうなることやらって感じですね。門だっていうから、なんかこうちょっとなんかオーラとかもきっといっぱい使われてるんではないかとかね、いろいろ思ったりして、今日使ったタイルなんか汚れてたんですけど、あ、そう、風邪ひいたかなみたいな感じだったんだけど、なんとかね、一日寝てたら治りました。それもあるんですけどね、なんかちょっといろいろと、2月に大きなねイベント、ワークショップやったりとか、それでなんかいろいろメニューをね考えなきゃいけないとか考えてたら、ちょっと煮詰まってしまったというか、というか、洋服のデザインの方もちょっと今忙しい、追い込みだったりとか、なんかあっという間に2月になってしまいました。そして、あ、そうだ、ペンね、今日はね全部ファイン、英語で言うとピグマ PN です。ピグマファインってちょっと太めのこのね、太めっていうかプラスチックニブ、プラスチックのペン先のでやってます。これはバーガンディっていう色ですね。今日もまたねノープランでやってますよどうしようかな。できっとこれは、この中もなんかきっとオーラがあるんじゃないかなとかね。全部やると時間かかるから、こっちだけやっておこうかな。ここにこう黒でやる、茶色でやるか。ここにこうハートが入るからね、なんかちょっとハートになりそうなカーブにしてみた。かわいいここにハートが入るからね、ちょっとこうなってた方が可愛いよね。
これがもう V&A っていうタングルですよね。なんですけど、なんかもっとその門のはもうちょっと複雑な模様が施されてましたって書いてあったんで、あ、なんかハートにオーラしちゃった。オーラするかじゃ。全然大丈夫。あ、ここオーラするんだった出た、適当。あ、これでも可愛いな。でも全然同じじゃない。ちょっと違うけどこっちの方が良かったな。こっちにしよう。そう、バレンタングルがね、始まって、そしてまた2月29からあれですよね、プロジェクトパック。すごいなと思って。フェスキュー、こんな模様ありますよね。多分あれだと鉄の門、アンティークの感じの、ね、こんな模様はきっとありそう。これ同じの描けるか分かんないけど、もう一回。そう、プロジェクトパックもね、始まって、今年なんかすごいいっぱい仕入れてね、去年っていうか、前回ね買えなかった人が いたんで多めに入れたんですけど、もうね、なんとあといくつだったかな、2つ、あと2つになってましたね。早っと思って、昨日売り始めたのに。ちょっとね、まだね、すぐには届かないんですけど、っていうのと、毎回おまけのチュートリアルつけてるんですけど、今回は水をね弾くペンで遊ぶ感じの動画にしようと思ってます。で、実際そのペンもおまけでつけようかななんて思ってます。ここもなんか入れた方がいいかな。結局オーラばっかりなんか門に見えてきました。チュートリアル毎回楽しみです。フェイスキューかわいい。そう、フェイスキューなんか全部違うこれもこれも全部違う同じのは書けませんでした。プロジェクトパックね、今回日本では売ってないものが入ってるはず。なんか新製品かな。うん、だからいいと思いますよ。あ、これはね、マイクロン01の茶色ですね。ね、バレンタングル、なんか世界中の人とも一緒にね遊べるっていうか、なんか作品見せ合う感じですごく楽しいんで、ぜひ。今年はね、ジェニュアリーなかったんで、うん、ぜひね。まあ毎回でなくて全然いいんで、かける時だけ。多分私も毎日はちょっと無理かなって感じ。まあ2月ね、忙しいっていうか、まあ、皆さんもちろんお忙しいでしょうけど、私もそんな毎日できないだろうなって感じです。前はね毎日やってたんですけどね、できれば、ね、やりたいけど、無理してやってね、もう、まあ、良くないっていうか、まあ、そういうものではないですね、うん、できる範囲でやりましょう。ハートがねあるの可愛いですよ。最近ファインばっか書いてるから01がすごく細く感じますね。またここにこう3つ書くんですけど、3つ書けるスペースがないから、ちょっとここはクレセントムーンとかにしちゃおうかな。
どうなってんのこれ。ここでいいか。これ今回あのバーガンディと茶色の色の違いもちょっとね実験でやってみてますね。どう違うかなって印象があんまり変わんないですかね。アクアアバカステル、これ扉が開いてバレンタングルが始まるみたいなイメージです。あの日本の方、もし参加する場合ですね、バレンタングル2020っていうページがあるんですよ。でそこに写真投稿できるんですけど、その時に注意してほしいのが、普通にタイムラインに上げるんじゃなくて、あのFacebook ページのトップのところに上にね写真とかねアルバムとかファイルっていうあの文字が並んでるんですけど、そこのアルバムっていうところをクリックしてもらうと、そこにあの何日何日の何々っていうテーマが書いてあるんですね。でそこにあのアップしてあげてください。そうするとあの他の人の作品と並んであのすごい非常に見やすいっていうのと、サママさんはあの全部のやつにコメントをつけてくれているんですけど、その作業がしやすいということで、あのどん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 タイムラインに上げちゃうとタイムラインが埋まってしまって、サママさんどれにコメントつけたか分かんなくなっちゃうっていうね、大変な作業になっちゃうんで、あのアルバムの方に入れてください。でタイムラインの方にもね上げる方法としては、あのアルバムに入れてたらすぐ自分であのその作品にコメントをつけてください。そうするとタイムラインに上がりますんでね。で、あの他の方の素敵だなっていうのにはね、ぜひあの絵文字でもいいんで、あのハートマークとか、あとビューティフルとかコメントねつけて盛り上げていきましょう。その方がね絶対楽しいですからね。コメントもらうと私もねやっぱり嬉しいし、うん、いいねだけでもね全然いいと思いますけど、きっと海外の人もね日本人からコメントとかもらえたらすごい嬉しいと思いますよ。で、そっからタングル友達ができちゃうかもしれない。毎日見ててこの人いいなと思ってたら毎回同じ人だったりね、あっさその人の作品が好きなんだなって、のでちょっとねそっからフォローが始まったりとか楽しいですよね。ちなみにこの門の形は最初に下書きしました。うん、真似していいですよ。 門にするのしたくないかもしれないけど、ね、こんなアイデアもありますよってことで、完全に自由ですけど、こんな感じで今日はね、バレンタングル始まったよっていうのと、あとプロジェクトバックも始まるよっていうね、うん、そんな感じで、ちょっとあんまり長いと皆さん飽きちゃう。と今最近ずっとワークショップのメニュー考えてて、そうそう、ワークショップのメニューはね本当に難しいんですよね。こう誰でもが書けなくてはならないっていうのと、分かりやすく、そして美しい、あと大人数でやる意味
を考えるとか、さまざまなことですね。ワークショップね、考える大変って話です。大変っていうか、まあ楽しいんですけど、それがご参加される方の中に、あの初心者とかの、ね、初めてっていう方がいる場合といない場合と、もう全然違いますからね。なんで参加される方のこう名簿もちゃんと見てやってます。結構何個何個も試しで書くんで、本当にタイルすごい量消費するしっていうのをね、毎日やってたらなんかちょっとスランプっていうか ね、すぐねパッパって決まっちゃう時もあるんですけど、でバレンタングルとかこういうのやってるといいかもしんないな。なんかあこれ面白いかもみたいなのが思い浮かぶ可能性ありですね。ちょっとファンタジーな感じになっちゃったけど、それではそろそろ終わりにしようかな。それあとね、Zoom っていうアプリを使って、あのちょっと試験的にオンラインのワークショップやろうかなと思ってまして、まだもね入れてない方はちょっと入れといてもらえると良いかと思います。というわけで、はい、こんな感じで、それではまた仕上がったら、あのインスタの方と、あとそのバレンタングルの、グループにアップします。はい、それでは今日はね、バレンタングル1日目の VA っていうやつを書きました。では皆さんも楽しんで、書ける時だけ書いてみてください。はい、それではさようなら。いい土曜日を。バイバイ。